楽ウマクッキング。今日は時間がなくても大丈夫、アイデアがあればでおなじみ、料理教室キッチンスタジオマムで活躍中、忙しい主婦の味方、川添貴子さんの登場です。川添さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。さあ、今週は覚えてほしい家庭の味というテーマで作っています。今日はこちらを作ります。サクサクチキンカツ。やっぱり揚げ物ですよね。ね、なんかね、この頃ね、お家で揚げ物ちょっとするのかって敬遠されていらっしゃる方も多いと聞きますけれども、揚げたてのサクサク味がいるのもお家なんですよ。さっき CM 中に泉水さんがやっぱり揚げ物だなって言ってました。もうなんて美味しそうなんだろうと思って、もう食べたくなりますもんね。はい、今日はね、あのソースも美味しいですし、本当衣がサクサクなんで、ぜひ覚えてください。それでは早速クッキングスタートです。はい、まずね、そのソースから今日作っていきましょう。はい、これね、とケチャップが入ってます。はい、でこの中に合わせていきます。これ簡単で美味しいんですよね。そうなんですよ。あのケチャップだけ、お好みソースだけでも美味しいんですけども、合わせるとさらに美味しくなるのでね、本当にあの簡単にできますのでね。大さじ2のケチャップに、まずお好みソース大さじ1、はい、そして醤油大さじ1、はい、覚えやすいんですよね。はい、そうなんですよ。でこれがね、はい、みりんですね、大さじ1。はい、はい、ちょっとこれね、砂糖がね入ります。はい、お砂糖は小さじ1。はい、でこれぐるぐるぐるっと、ね、砂糖を溶かす感じですよね。あ、でこれぐるぐるぐると混ぜて、はい、でこれをあの電子レンジに入れるんです。みりんが入ってるのでね、ちょっとあの加熱するとね、照りが出ます。はい、じゃあお願いできますでしょうか。はい、はい、これラップをしなくていいんですよね。大丈夫です。はい、なのでね、この一手間はね、ぜひおすすめですよね。はい、いろんな揚げ物に使えるソースですもんね。はい、はい、でまず次鶏肉いきましょう。鶏肉いきましょう。はい、鶏肉なんですけども、余分な皮とね、あの油はちょっと取っております。そしてあのやっぱりちょっと厚みがあるのでね、はい、厚みがあるところはちょっと切れ目入れて平らにしております。はい、均等に切り開いています。はい、でね、これを次の作業をするんですけども、はい、よろしくお願いします。あ、鶏肉の方ですね。はい、はい、鶏肉の今日ははい、いいですか、下味を、はい、はい、やらせていただきます。はい、まあ、今週はね、まあ、広島を新生活とかで離れる人に、まあ、ちょっと家庭の味を覚えてほしいということでね。はい、はい、僕や先生さんがお手伝いしてますけど、はい、はい、これまずね、1センチ間隔ぐらいで浅くね、縦にこう切り込みを入れてください。切り込み、はい、はい、浅くていいです。1センチ間隔の浅い切り込みですね。はい、はい、切っちゃダメなんですよね。浅くでいいです。浅くね、はい、はい、浅いでしょ深いですかもうちょっと浅くてもいい。もうちょっと浅く、うん、はい、大丈夫です。はい、歯をなかなか包丁さばきお上手ですね。はい、そうだって、人参の千切りができるぐらいですもんね。すごいです、ね、ちょっと深かったな。はい、はい、大丈夫です。じゃあこれね、今日あの1センチ、あのラッパーなんですけれども、はい、こういうふうに1センチぐらい幅ずつにね、切り込み入れましたでしょ。うん、そうすると開けた時のお肉が縮むのがちょっと、ね、防げるんですよ。うん、筋をちょっと切ったりみたいな感じですかね。やっぱり、はい、あの切ってあるので柔らかくもなりますし、チンを通りも早いです。はい、はい、じゃあね、これをね、食べやすい大きさに切ってください。食べやすい大きさ、はい、そうですね、6つぐらいに切ったら大丈夫かな。これを6等分ってことですね。はい、切ってください。はい、お願いします。縦に半分にいきますね。はい、お好きにいってください。間違ってたら言ってください、ね、お任せします、大丈夫ですはい、はい、はい、切りましたね。はい、はい、でこれを3つずつ切ってですね。はい、切ってください。ちょっとある程度ね、大きいカツがいいですよね。いいですよね、うん、大きめがいいです。大きめがいいですよね。大きめがいいです。大きめ希望はい、はい、はい、きれいに6等分になりましたね。はい、はい、ありがとうございます。じゃあ包丁はね、ちょっとこっちを置いておきましょう。はい、そしてこれなんですけども、下味をつけていきたいんですけども、ごめんなさい、これ下味つける前に塩コショウしておきましょうね。はい、先にこの段階で塩コショウですね。そうです、はい、これまな板の上でいいです、塩コショウね。こんな風にしておきます。はい、じゃあ、はい、本当にシンプルに塩コショウだ、はいはい、今日あのソースが美味しいですもんね。はい、混ぜてください。はい、はい、ました。はい、ました。はい、はい、じゃあ塩コショウが混ざったところで、これ、はい、こっちにね、ビニール袋この中に入れてください。はい、はい、はい、いいですね。はい、はい、じゃあお持ちください。はい、はい、ではこの中に入れていきますよ。この中に入れるのは白ワインです、うん、入れますよ。はい、白ワインを入れたらば、はい、もみもみもみとなじませてください。お上手ですね。だいぶ上手になりましたね。はい、なりましたね。本当ね、うん、
ビニール袋扱いもだいぶ上手になります。上手です。はい、こういう使い方をいろいろするんだってことかね。そうなんですよ。はい、これはだからこう揉み込めばいいんですよね。よくなんかこうやってやりますよね、あの料理見たことあります ね、 ね、破らないようにやってくださいね。格好よりも男の料理はすぐ調子いいんで、はい、じゃあね、こういうふうにあの揉んでもらったところでね、これちょっとこのまま15分ぐらい置いておいてください。15分置く、はい、で15分置いたものが、はい、こちらになります。ちょっとでも味の方も染み込んでいると思います。ちょっと水分がね、はい、もうあのなんか染み込んでる感じですよね。そうなんですよ、うん、でこれちょっとね置いておきましょう、はい、次にですね、はい、じゃあちょっと変わりましょう、はい、衣を作っていただきたいんですけども、はい、どうぞ。これ薄力粉が入ってます。はい、いいですか。薄力粉、はい、はい、じゃあね、これで衣ですね、はい、混ぜるものをね置いてください。はい、はい、それでいいです。はい、はい、この中に入れていきますよ。ここも白ワインが入ります。薄力粉 40g に対し白ワイン 30ml、はい、これも混ぜていいですか。混ぜていいですよ。はい、そしてね、これ水が入ります。はい、そして、ね、お水 20ml、はい、でこれお酢を入れるんです。お酢、はい、そうです。はい、はい、混ざったら最後これ卵なんですけども、2分の1個分ぐらいね、大さじ2入れてください。はい、溶き卵が大さじ2、はい、はい、でこれをこれひたすら混ぜていいですか。そうです、あのもうよく混ざるまで混ぜてください。まあ、あのなんかさっくり混ぜた方がいいとか、もう普通にこれよく混ぜていいですか。大丈夫です、うん、これで大丈夫です、はい、で今日のおまざなんですけども、今白ワインとお酢入れましたでしょ。はい、それで衣がサクサクに上がるんですよ。衣がね、そうなんです。でお酢なんですね。そうなんです、うん、あの白ワインも、ね、アルコール分が、ね、水を、ね、あの飛び出しやすくするというか、うん、あの早い時間から、ね、水を一緒に気化させてくれるんです。でサクサクに上がるのと、うん、それとお酢、これはやっぱりグルテンを抑えてね、衣がサクサクになるんです。はい、もうできましたね。はい、できました。はい、じゃあね、ちょっとこちらでしたよね。はい、こっちの方にね、はい、パン粉をつけていきましょう。はい、よいしょ、やりましょうか。つけられますか。やりましょうか。はい、お願いします。、ね、はい、ここは大事なので。はい、わかりました。じゃあね、これいきますね。はい、やっぱり衣にもサクサクのヒントがあったんですね。あるんです。はい、あとは普通、うん、卵をつけて、あ、粉つけてでしたっけ。そうです、初め粉つけて、卵つけてじゃないですか。はい、これが一つでいいんだ。そうなんです。はい、これでね、しっかりつけていきますよ。はい、これね、パン粉、今日ね、生パン粉用意しましたけども、うん、あのなければね、あの普通のドライのパン粉でも大丈夫ですよ。はい、生パン粉いいですよ ね。はい、じゃこれしっかりつけていきますよ。しっかりですね。はい、でね、しっかりつけたらもうすぐ揚げたいでしょ。はい、でもしばらく待ってください。これ基本の手なんですけども、うん、パン粉をつけてからしばらく3分から5分ぐらい、本当に少しでいいんですけども、うん、置いておくとね、パン粉揚げた時にね、剥がれにくくなるんですよ。へー、その3分から5分で違うんですか。そうなんです。ここはちょっと辛抱してください。へー、じゃあね、揚げていきましょう。はい、はい、はい、こっち側にもうね、3分から5分経ったものがありますからね、はい、それを揚げていきたいと思います。はい、いきますか。はい、じゃあいきますか。いきますよ。僕もやってみましょうか。やってみてください。これ手で油ギリギリまでいける人、本当尊敬するんですよね。気をつけてください。気をつけてください。お嬢さん、いきますか。入ってください。はい、入れてください。 OK です。はい、はい、もう一枚ぐらい入りますね。はい、はい、なんか今入った。あ、大丈夫です。はい、じゃあこれね、ちょっとこのまま揚げておきましょう。はい、でこれ入れたら触らないでください。はい、触るとやっぱり粒取れちゃうので、ちょっとね、色がつくぐらいまでね、このまましばらくね、2分半程度揚げておいてもらいます。触っちゃダメなんですね。そうなんです。このままでいいんですね。そうなんです、はい、よくね、こう触りたがるんですけども、うん、これは触らないでください。触らない。はい、はい、じゃあその間に電子レンジの方を見ていきましょうか。はい、レンジがもう加熱終わっております。はい、はい、はい、じゃあね、ソース最後の仕上げいきましょう。はい、はい、これ、はい、ほら、ちょっともう照りが違うでしょ。そうね、やっぱり加熱すると ね、みりんが入っているので。じゃあこれいいですか。はい、はい、これ最後に入れるのはすりごまです。はい、お、はい、大さじ1のすりごま、はい、入れてください。結構入りますね。でぐるぐるぐると混ぜます。泉水さんはあれですか、あのとんかつ屋さんに行くと、はい、あのごまは結構するタイプですか。いや、あればすりたいです。多めにするという感じ。はい、はい、このね、やっぱり香りがいいですよ ね、はい、このソース好きだと思いますね。はい、じゃあ混ざったところで、そろそろね、フライパンの方がいいような気がしますので、はい、はい、菜箸持ってください。はい、いいですか。わかります。あ、ね、この辺がちょっと茶色くなってきたでしょ。あ、この周りの辺ですね。はい、はい、そしたらもうね、裏返し時なんです。これも返していいですか。はい、返してください。
ほいですね、はい、あうっすら、もうちょっとでもいいぐらい、でも大丈夫です、大丈夫ですか、はい、これ返しますね、はい、要はこの縁のところですね、そうですそうです、どれが分かりやすいかな、ね、この辺ですね、この、ですね、この辺が茶色くなってきたらということですね、はい、そうです、こういう周りがね、はい、そうです、はい、繰り返してください、はい、はい、大丈夫ですね、はい、これ返しましたっけ、返してないですね、返してないです、はい、これで全部ですね、覚えておいてくださいね、はい、大丈夫です、はい、でもうなんかすっごい楽しそうですね、ここ覗いてるのがね、横山さんの子が素敵でした青山です、青山さん、失礼しましたすいません、横顔と混ざっちゃった美味しそう、はい、でこれでね、1分ぐらい置いておいて、1分半ぐらいかな、上がるまで、ひっくり返して1分半ぐらい、はい、はい、こちらも上がったものを用意しております、はい、はい、じゃあこれ盛り付けお願いできるっていうよりか、ちょっと切ってみましょう、切ってみますか、せっかくなのでね、はい、はい、これでちょっと大きいからこれ切りましょうか、はい、どうぞ、これだから要はサクッというかというところですよね、はい、はい、じゃあ真ん中で切りますね、はい、いきます、サクッ言いましたねはい、はい、美味しそうになっております、ね、はい、火もしっかり通っております、はい、はい、じゃあ盛り付けお願いできますか、これ持っておりますので、はい、はい、お願いします、はい、これはもうだから普通にあれですよね、盛り付けて、はい、そうです、あ、これでも盛り付けてやってください、いろいろこれでいいのかなって思っちゃいます ね、はい、表面見せる感じでいいですね、そうですそうです、はい、美味しそうなところを見せてください、こんな感じでいいかな、そしてソースですよね、はい、仕上げお願いします、はい、はい、ちょっとね、はい、持ってください、はい、ちょっと時間あげてください、美味しそうに、あー、このソースいいですね、そうですね、本当にいいんですよ、はい、はい、出来上がりました、はい、いいかなこれ、はい、大丈夫ですか、はい、こちらでサクサクチキンカツ完成です、さあ今日の材料はご覧のようになっています、ポイントです、鶏肉には浅く切れ込みを入れておくと肉が縮みにくくなります、サックサクにするポイントは衣に白ワインとお酢を加えることなんですね、またパン粉をつけてからしばらく置いておくと揚げた時にパン粉が剥がれにくくなります、はい、そしてこのソース本当ね、いろんな揚げ物にね使えるソースなのでぜひ覚えてくださいね、もうレンジ加熱ですぐできますんでね、揚げたて嬉しいびっくり、今どんだけみたいな揚げたて揚げたてちょっとこれはそしてそこにソースですね、はい、どれが揚げたてでしょう、これです、これですか、じゃあこれにかけましょう、うわー美味しそう、あ、もうねソースをかけた途端にこのごまの風味の香りがわーっと広がりますね、香ばしい匂いしますね、はい、どうぞお召し上がりください、はい、どうぞ、いただきます、はい、サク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 でしょ、これね、時間が経ってもサクサクしますよね、マリネのサクサク残ってますよね、はいはい、ああ、もう中がすごいジューシーですよ、熱いですよ、気をつけてくださいうーん熱いと思うんですけどね美味しい美味しいサクサクですし、中にね鶏肉の全部あの脂とか旨味とかがちゃんと閉じ込まってて、またこのソースが美味しいですね、このソース他にはどんなのがありますか、そうですね、あのもちろんとんかつもいいですし、あとコロッケとかでもいいですよね、揚げ物全般にいけますよね、野菜炒めとかでもいいと思います、ここで本当ぜひね、いろんな料理にね、特に揚げ物中心にこのソース使ってみてくださいね、はい、よう食べますね今日ね川添さんどうもありがとうございました、はい、ありがとうございました、さあ明日は中華料理の第3に春キャベツのホイコーローを教えてもらいます、こちらもお楽しみに。